今日最後の焚き火でテントの中からいいね。リクサダと焚き火台で今日最後いいよね。炎を見ながらこれでお休みって感じ。いいね。炎のある幸せ。はい、今夜最後の焚き火です。また明日。いいね、炎っていいよな、ほんと。ではまた。